こんばんは、皆さん。Sukudai sakubung sweet sakubung ni suite hapyo anashimasu. 私は名前はキーラン・チャンドラ・クナワンです。日本はとても綺麗な国です。街も静かで、人も親切です。特に東京はにぎやかで楽しいです。富士山もとても有名です。たくさんの外国人が日本へ遊びに来ます。日本の食べ物は美味しいです。刺身や寿司が人気です。私はラーメンが一番好きです。日本では果物は高いですが甘いです。コンビニでもいろいろな食べ物が買えます。日本の文化も面白いです。祭りや着物がとても有名です。私は桜の季節が大好きです。日本に留学したいです。もっと日本語を勉強しています。以上です。皆さん、どうもありがとうございます。